どうですか、時の海王神様。わからないわ。何か大事な歴史が変わったみたいなの。でも何が変わってしまったのか思い出せないのよ。どこが変わったんじゃ。喉のところまで出てきとるんじゃが。俺も誰かのことを忘れてしまっている気がします。どうかしましたか。ああ、持ち帰った仮面ですか。これは一体誰のものでしょうね。バーダックさん、いや、もう一人これをつけていた人がいた。そうだ、俺はこの仮面をつけていた人を知っていた。その人を連れ戻すために俺たちは戦った。かけがえのない人だったから。俺と一緒に様々な歴史をめぐって一緒に戦い続けてくれた俺のパートナあった。この歴史だ。ダメだわ、宇宙が崩れかけてる。ここは俺が何とかします。あなたは歴史の修正をお願いします。どうやら追い返せたようですね。強い人だったな。うん、あんな人が来てくれるといいな。お帰りなさい。歴史改変も収まりましたよ。ありがとうございます。ミラもいなくなったようじゃし、ようやっとこれで一安心じゃな。まだよ、まだトアがいるわ。今回のようなことが起こる前にトアを探し出して。その必要はないわ。時の海王神様。キー、どうやってここまで来れたんじゃ。この時の巣には結界が張られていたはず。あなたたちが仮面を持ち帰ってくれたおかげよ。あれも罠だったのか。ついに手に入れたわよ。莫大な霧が眠っているわね。これで間違いなく暗黒魔界を復活できるわ。真の狙いは時々の卵だったのね。これだけの力があればもう一度時空を操ることも簡単ね。おかえりミラ。もうこんなところに用はないわね。
自分でリミッターを外して故障しちゃうなんて、最後の最後まで役に立たないわね。コアを取り出して修理しないと。その必要はない。俺はお前の設計を超え、自分の道を歩み出した。俺は俺という存在を超える。お前という創造主を飲み込んでな。ミラ、そんな、私が作ったものなのに裏切るなんて。あったなんて失敗作。異常なエネルギー反応です。とてもいい気分。おい、聞こえとるか。そやつは時たちの卵のパワーを吸収してしもうた。もうわしらの手に負える相手じゃない。早くどこかに逃げるんじゃ。諦めんな、まだ早いよな。何？いやあ！やれ！あ？ねえ？は？ね？負けるのか。もっとお前たちと戦いたかったとは。すまない。これで全て解決じゃの。ええ、これでしばらくは静かに歴史を見守る仕事に戻れそうです。しばらくはか。また悪い奴が出てくるかもしれませんが、それに立ち向かうのが俺たちの仕事ですから。ほほほ、これからも修行あるのみっちゅうところか。俺はまだまだ実力不足です。今回もそれを思い知らされました。なーに、心配するな。お前さんには仲間がおるんじゃからな。はい。だからこれは食べるものじゃないの。卵焼きなんてもってのほかだからね。キー、なんかうまそうに見えんだよな。何のためにみんなが頑張ったと思ってるのよ。ミラよりたちが悪いわね。はははわりわり。あ、みんな、やっほー。そろそろ卵から新しい宇宙の時間が生まれるわよ。みんなで見ていかない？記念すべき瞬間ですね、ぜひ。はてさて、次はどんな歴史が紡がれていくのやら。強いやつがたくさん出てくっていいな。のこら、ワクワクしてきた、ジェル。じっちゃん、先に言うなよ。
サンキュー、牛さん。おかげで助かったぞ。終わったようですね。それではさっさと帰りましょう。あまり長い間違う時代をうろうろするものじゃありませんからね。そうなんか？今回のお祝いすっからごちそう出るって聞いたんだけど。そう。残念だな。どうしてそれを早く言わないのですか？え？道理でさっきからビルス様の姿が見えないと思いましたよ。さあさあ、そうと分かれば行きましょう行きましょう。ちょっと待って。アルファ。ウィッサー。あれ、落ちそう。ちょっと。どれどれ、どっちもいいんじゃない？悪い。どこの誰なの？僕の大切なおやつの時間を邪魔するおバカさんは。いやー、ビルス様。あ、老いぼれ海洋神か。これはビルス様。なんじゃ、またこっちに来とったんか。時々の卵が帰ったお祝いをするんだって。ちょっと覗いていこうと思ってさ。卵ごと時の巣を破壊しようとしてたくせにの。だから全部聞こえてるからね。君の独り言は声が大きすぎるんだ。わざとなのか？いいだろう。そこまで言うなら今度こそ破壊してやる。どうぞお二人とも召し上がれ。どれ。さあ、願いを言え。どんな願いでも叶えてやろう。別にシェンロンに頼まないで私が作ってもいいんだけど。チーズ、チーズ、チーズ。そうね、全員分用意するのはさすがに大変だし、頼んじゃいましょうか。チーズ。こりゃ、ドラゴンボールを狩るはずみに使いおってからに。まあまあいいじゃないか、せっかくのおめでたい日なんだからさ。そうですね。ではここにいるみんながお腹いっぱいになるくらいのとびっきりのごちそうを出してちょうだい。たやすいことだ。ウィス、やっぱり寿司はうまいぞ。あいつ、いつの間に。一時はどうなるかと思ったけど、あなたたちのおかげで助かったわ。トランクスもね、いつもありがとう。いえ、皆さんのおかげです。悟空さん、さっきからどうかしたんですか？いやー、ずっと気になってことがあってさ。何ですか？おめえたちって結局どっちが強いんだ？それはやっぱり先輩の方が。何言っとんじゃ、そうとも限らんじゃろうが。悟空だって兄貴より強くなったんじゃからな。どっちかしらね。そんなの戦ってみれば分かることじゃありませんか？だよな、やっぱそう来なくちゃ。よし、かかってこい。ちょっと待て、どうしてそうなるんだ？この場合戦うのはこの二人だろ。お前はおとなしく見学していろ。そんなんつまんねえじゃねえか。おお、悟空さんたら。